ウルトラベラー TV へようこそ。この番組は日本国内1000カ所以上の観光地を旅した達人が教える厳選スポットを紹介します。今回は美観探訪横浜攻略法馬車道日本大通り王道散策完全保存版でお届けします。まず横浜市の位置とアクセスを簡単に説明すると、薄いオレンジが横浜市で、その中の濃いオレンジが馬車道日本大通りエリアです。アクセスは東京駅から横浜駅まで電車で約30分、車で約40分。羽田空港から横浜駅まで電車で約40分、車で約30分。成田空港から横浜駅まで電車で約1時間30分です。横浜駅から JR 線で関内駅まで6分、みなとみらい線で馬車道駅まで6分のところです。関内駅から馬車道駅まで続く馬車道は、江戸幕府による横浜開港に伴い、関内地区に整備した外国人居留地と横浜港を結ぶ道として作られました。当時は外国人がこの道を馬車で行き交ったことからこの名がついたんです。馬車道は英国建築をモチーフに開発された街なので、異国情緒を随所に感じることができますよ。おしゃれなレストランやカフェで優雅なひとときを満喫するのも楽しみの一つ。ちなみにアイスクリームはここ馬車道が発祥なんだとか。代表的な建築物がみなとみらい線馬車道駅近くにある神奈川県立歴史博物館です。もともとは外国為替システムのない時代に不利益軽減を目的に現金で貿易決済を行っていた横浜商金銀行本店として建てられました。圧倒的な重厚感、彫刻装飾の極み、美しいデザイン、どれをとっても素敵すぎて感性がピカピカに磨かれました。ドイツのネオバロック様式に身を包み、王子の姿を今に残しています。中央にある青緑のドームは、この後紹介する横浜三塔にちなんでエースのドームと呼ばれているんだとか。国の重要文化財および国の史跡に指定されています。館内では神奈川の文化と歴史という人文科学系を扱う資料を展示しています。歴史博物館から約300メートルのところに横浜市立開港記念会館があります。赤レンガと白い花崗岩が美しく調和した建物は、英国のクイーンアン様式をもとに建築家辰野金吾がアレンジしました。向かって左隅に八角ドーム、右隅に角ドームを配置。中央にそびえる高さ36メートルの時計台は、横浜三塔の一つ、ジャックという愛称で知られる国の重要文化財なんです。19世紀の英国を彷彿とさせるモダンな姿は、重々しさと華やかしさが絶妙にコラボして、街を明るく照らしていましたよ。開港記念会館の蓮向かいにあるのが神奈川県庁です。言わずと知れた現役の神奈川県の行政機関です。1928年に建てられた庁舎は、大阪府庁に次いで2番目に古い歴史を持っているんだとか。
中央には五重塔をイメージした横浜三塔のキングがそびえます。外壁はアールデコ様式を彷彿とさせる幾何学模様の装飾と茶褐色の外壁が共演して品と風格を演出しています。その名の通り、キングは安定感と安心感を与える力強い姿でした。一度こんな建物で仕事をしてみたいなぁなんて思ったりもしました。県庁の裏手、海岸通りの蓮向かいにあるのが横浜税関です。イスラム寺院を思い浮かべるドームが特徴的な横浜三塔の一つ、クイーン。税関が横浜港のシンボルである三島の中で最も海寄りに位置しているのも横浜らしいなって。クイーンというだけあって外壁も装飾も清楚な雰囲気を漂わせていて、優しく包んでくれるような抱擁を感じる存在でした。でも高さは51メートルもあるんですよ。しかも館内には密輸品を展示した資料室、クイーンの広場があり、優しい外観とのギャップがたまりません。そこは税関ですからね。税関から海沿いに出るとプロムナードが設けられています。そこでは海に浮かぶ超巨大な要塞、横浜港大桟橋国際線旅客ターミナルの姿を直視することになります。行ってみましょう。横浜開港から約150年、大桟橋は時代を超えて貿易や交通の玄関口として経済や人流に重要な役割を担ってきました。2002年に完成したターミナルの最大の特徴はズバリ流線形。見てください、この形状を。自然に体が吸い込まれていくような錯覚さえ覚えます。波や船をモチーフにしたデザインはディティールまでこだわっていて、その美しい造形美を見ただけでワクワク感が止まりません。同時に作られた人にリスペクトです。大変だっただろうな。これが凹凸を極限まで抑えた旅客ターミナルのエントランスです。内部もまた柱が皆無で、とびっきり開放的な空間が広がっていますよ。24時間開放されている屋上からは、横浜港を優雅に行き来する船舶を楽しむだけでなく、これぞ横浜という贅沢なパノラマ風景を思う存分堪能できます。こちらは大桟橋を発着場所とするロイヤルウィング。横浜ベイブリッジを通り東京湾へ。横浜の景観を見ながらおいしいランチ、ティー、ディナーが食せるレストラン船です。右がサザンの楽曲に登場するマリーンルージュ。ピア赤レンガを発着場所として横浜ベイブリッジや鶴見翼橋をクルーズしながら極上フレンチが楽しめますよ。左がシーバスといい、横浜駅東口とハンマーヘッド、ピア赤レンガを発着場所に定期水上バスとして手軽に利用できておすすめです。シーバスには工場夜景クルージングなどもありますよ。大桟橋で出会った船を紹介します。シーバス、マリーンルージュ、ロイヤルウィング、大型クルーズ国際線、
この巨大さにはびっくりしました。夜、船内の明かりを横から見ると、もはや船じゃなく町です。海上保安庁の巡視船秋津島、海上自衛隊の護衛艦高波、いつでも見られるわけではありませんが、めちゃめちゃかっちょよかった。出会えるのは船舶だけではありません。ザ・横浜と呼べる風景がほぼ360度に広がっています。海に向かって右手奥には横浜ベイブリッジが、右手前には山下公園と海に浮かぶ氷川丸、そして横浜マリンタワーが。左手には横浜みなとみらいエリアを一望。大桟橋には何度も来ていますが、ここ以上に横浜を感じることができる風景を知りません。大桟橋はいつも元気をくれる大好きな場所です。夜景はやばいです。ロマンチックすぎます。一人の時はかなり寂しいかもしれません。でも美しすぎて帰れません。大桟橋から先ほどのプロムナードを赤レンガ倉庫方面へ向かうと、象の花パークがあります。大桟橋の全体像を見ることができますよ。ちなみに上空から見たときに防波堤が象の花のように見えることからその名がついたんだとか。かわいいですね。象の花パークは開校150周年を記念して作られた公園で、潮風を感じながら愛を育むもよし、世間話に花を咲かせるもよし、大桟橋と赤レンガ倉庫を結ぶ王道の架け橋です。続いては象の花パークに隣接する横浜赤レンガ倉庫。1911年から1913年に建てられた倉庫は、その趣を残したまま2002年に文化商業施設としてオープンしました。こちらの2号館はショップやレストランが軒を連ねる商業施設。フロアごとにテーマがあって、1階は港横浜の心地よいおもてなし、2階は旅館を膨らませるとっておきのこだわりなんだとか。テーマを聞いただけで魅力ありありですね。個性あふれる小さなお店が多いのも嬉しい限りです。大桟橋寄りにあるのがこの1号館。ダンス、演劇、音楽、映像、美術といった横浜のカルチャーを世界に発信するためのホールやスペースを完備する文化施設となっています。おしゃれですね。海沿いまで行けば赤レンガがみなとみらい都市群の差し色となる素敵な構図が待ってます。まさに一枚の横浜今昔物語。街の今はどんどん進化します。昔も大切に守られています。赤レンガは自分に気づきをくれるスポットでした。それでは最後に夜景を少々。
それでは散策順に美観探訪馬車道日本大通り王道散策を振り返ってみましょう。1箇所目馬車道、2箇所目神奈川県立歴史博物館、3箇所目横浜市立開港記念会館、4箇所目神奈川県庁、5箇所目横浜税関、6箇所目横浜港大桟橋国際線旅客ターミナル、7箇所目象の花パーク、8箇所目横浜赤レンガ倉庫でした。ぜひ足を運んでみて横浜の美観を楽しんでくださいね。それぞれのスポット間の距離と時間の目安はこちらになります。位置関係と移動時間、ぜひ参考にしてください。今回取り上げたスポットは狭いエリアに見どころが集まっていますので、1日で散策できますよ。ワンポイントクイズ。ここで一つおさらいしてみましょう。横浜三島の愛称でジャックは開港記念会館、クイーンは横浜税関。ではキングはどこでしょう？正解は神奈川県庁でした。ぜひ覚えておいてくださいね。それでは今回はこの辺で、最後までご視聴いただきありがとうございました。次回のウルトラベラー TV もどうぞお楽しみに。またお会いしましょう。皆さんの応援が制作意欲につながり、本当に励みになります。ぜひ評価いただき、よろしければチャンネル登録をお願いします。それではごきげんよう。バイバイ。